おい、貴様は何をやっている？貴様だ、貴様に言っている！何者なんだ貴様は！モルローで南町出身、サシャ・プラーズです。サシャ・プラーズ。貴様が右手に持っているものは何だ？おにぎりです。なぜだ？なぜ今おにぎりを食べ出した？朝スイカを食べ損なったので、今食べるべきだと判断しました。半分